発生いたしました沖縄の伝統芸能エイサーをご披露したいと思います。エイサーとは約500年ほど前、本土から沖縄に渡ってきたお坊さんの念仏踊りをヒントに作られたと言われております。今では沖縄を代表する伝統芸能と言われております。それでは琉球村の創作エイサーご覧ください。
沖縄の手踊りでカチューシというおめでたい踊りがあります。イベントごと、そしてエイサーの最後は必ずと言っていいほどこのカチューシを踊りながら締めておりますので、皆様も旅の気分に沖縄のカチューシ踊ってみてはいかがでしょうか。簡単な踊りでございますので、ちょっと練習してみてください。まずは両手を上にバンザー上げた両手を右左と手のひら手首を返しながら踊るのがカチューシの踊り方でございます。はい、今度は皆様の出番でございますので、はい、広場の方に出ていらっしゃって、エイサー隊、そして陸上の姉様たちと一緒に踊ってみてはいかがでしょうか。皆様どうぞご参加、ご自由にご参加ください。エイサー隊、エイサー隊、違うよ。お客様にご案内いたします。この後、エイサー隊、そして雪上のお姉様たちとの無料の記念撮影会を行います。はい、ご希望のお客様は、エイサー隊の指示に